選ばれないだろうな。よし、出場選手の発表を行う。いや、嘘、無駄だ、ベンチ。なんと今日は二人ともベンチでやすね。出番が来たら活躍してアピールするでやす。ベンチ入りはできたんだ。赤とんぼ高校でやんす。はっきり言って弱いチームらしいでやんすから、サクッと勝って自信をつけてでやんす。野球部存続のために頑張るぞ。今日はよろしくお願いします。なりきりでしょ。出番があればだけどね。あー、スバルか、やっぱり先発。いや、一年生いいのいたぜ。立川くん、いい選手だったぜ。俺パッと見たけどさ。行きましょう。今回さ、本当になんだろう、顔の形とかも今までと違うからさ、相当幅広がったよね、パワープロ。つくづく。ああ、いいね。待って、負けてない？負けてない？ビハインドじゃない？あ、出番来た。ピッチャー交代、曽我くん。行きましょう、鵜飼投手郎。はい、行きますよ。うわ、いいピッチャー。フォークね。はいはいはい。背番号20ギリギリじゃねえか。さあ。あ、やばい。やばいって。結構自信なくなってきて、俺やばい、打てるかな。で、あ、ダメだ。くそ。正面。うわ、ガースっといっちゃったな、これ。もう一打席回ってきてくれ。よく追いついた。パワーターのバリエーション増えました。アレンジも強化する。素晴らしいね。まだまだ能力が足りねえな。全然だったわ。引き分け。赤とんぼ高校には勝ちたかったな、せめて。当てなかったでやんす。引き分けか。これからでやんす。課題が見つかったと。おう、あー、やだだだ、すいません。おい、君気をつけてくれよ。僕の黄金の左腕に何があったらどうしてくれるんだ。あ、暁大附属高校の怒り。やれやれ。なんだ、追っかけか。サインは一人一枚だけまでだからね。誰がサインなんかいるかよ。それより謝れよ。なんで僕が謝らなきゃいけないんだ。僕は謝ったじゃない、俺は謝ったじゃないか。そっちも謝れよ。君のユニフォーム、この前見学に来てたパワフル高校のやつじゃないか。こんなくだらないとこで突っかかってないで、練習に励んだ方がいいんじゃないか。それじゃ、くそ、ムカつくやつだな。この前のピッチングはすごかったけど、あんなやつには絶対負けたくないな。やる気上がったぜ、素晴らしい。あれ、あの人さっきからずっとこっちを見てる。見てる人っつったらこの人だよな。むむむ。ああ、学校嵐かもしれないです。とにかく悪いやつみたいだから追っ払おうか。おい、お前たち何をサボっとるんだ。監督、あんなとこに怪しい男がいます。ん、あいつか。おい、影山、こっちに来いよ。え、監督の知り合いなんですか。ああ、影山修路と言ってプロ野球のスカウトをやっている。え、プロのスカウト。うん、やばいや、元気そうだな。 お前もな。今日はうちの選手見に来たんか。ああ、これからもちょくちょく来るつもりだ。さあ、ありゃいい、よく見ていてくれよ。スカウトの評価大事だよね、マジで。ごめんなさい、見せちゃった。ちょっとお水飲むね、ごめんね。やばい、張り切って配信しすぎてるわ、ちょっと。ちょっと今日はモチベーションがすごい、ちょっとよく、あ、なんか上がってきてたので、せっかくなんで、ちょっとやれる。配信やっとこうと思いまして、やれる配信やっとくっていう、なんか言い方が、あ、こすいな。うん。どうしよう。よし、総力練習。やべ。ふう、汗でびしょびしょだ。タオルは？あれない。部室に忘れたかな。タオルはここにありますが。あ、エソラリボンちゃん。スポーツドリンクと麦茶はよし、全員もあるわね。急いで持ってかなきゃみんなの休憩始まっちゃう。うわっ、リボンちゃんごめんね。ロックすればよかった。いえ、こちらこそ。先輩、私の名前覚えてくれたんですね。そりゃ、マネージャーなんだから知ってるよ。一年のエソラリボンちゃんだろ。いつもありがとな。
え、いつもそんな普段から気にかけてくれたんですか？いつも金ながら見守ってくれてたの？もしかして先輩も私のことが大丈夫？顔が真っ赤だけど。は大丈夫です。みんなのドリンク用意したので持ってきますね。どうした？今じゃ大丈夫？ドリンクは全部落ちちゃいました。いいよいいよ。頭が頭って言っちゃって、おい今コメントに引っ張られたじゃねえかや。頭タオルじゃねえよ頭片付けようじゃないんで一緒に片付けようだよな。一生懸命だけどちょっとドジなんだよな。リモンちゃん、あ、あ、なに、危ない、自転車ぶつかる。お前か、あ、違う、進むくんだ。よかった、間一髪ぶつからずに済んだ。すみません。そのやっと来たか。待ちくたびれたぞ。あ、兄さん。わあ、いいね、怒り兄弟。ぐい、踏んづけろ。うん、今何かを踏んだような。何すんだよって、怒り、またお前か。君がそんなとこに倒れてる方が悪いんだろ。すみません元はといえば僕が自転車で飛ばしてたばかりに。君は怒りとは知り合いなのか。弟の怒り進です。うわあ、弟、お前に弟がいたのか。今年暁大附属に入ったんだ。スイホームパワフル高校の方ですよね。お名前は何て言うんですか。鵜飼だよ。そう、鵜飼さん、さっきは本当にごめんなさい。これからよろしくお願いしますね。弟くんはそう、礼儀正しいんだよね。兄貴と違って礼儀正しいんだな。君もユニフォーム着てるっていうことはもしかして。もちろん野球部です。一緒はキャッチャーです。ということは兄弟でバッテリーを組むってこと。はい、そうなるように頑張るつもりです。行くぞ。オッケー。オッケーにさん、じゃあ失礼します。怒りの音とかきっと強敵になるぞ。スムくんね、いいじゃん。まあなんか秀でたものがないとちょっと多分出れねえよな試合には。俺の なんか感触だけど、あの怪我率 13% は結構やる気がする。あー、一旦メンタル挟むか。あ、イカリ。なんだ、なんだ、また君か。今日は何人ぶつかるつもりなんだ。人のことをバカにして、そういえばまだお前から一言も謝ってもらってないぞ。あ、この僕が何を謝るって言うんだい。ここで俺にぶつかっといて、しかもこの前俺のことを踏んでいったじゃないか。ふう、君もすごいな。じゃあ、こうしよう。僕と勝負して負けたら謝ってやる。ありえないけどね。よーし、やってやろうじゃないか。ああ。一打席勝負だ。いいだろう。じゃあ、どうぞ。え、マジでやるんだ。うわー、一回一打席勝負いけるかな。強っ。あ、すごく好き。どうだ、よし、よし、また下センター前、いいね。はいはい、こういうことですよ。仕方ない、今回は君の勝ちでいいよ。ま、嫉妬を見逃さなかった君の勝利って言ったところかな。嫉妬、失敗した投球、打者にとって打ちやすい球になってしまうこと。負け惜しみよ。何か言ったかい。ああ、そうだ、休養思い出した。失敬。しかし自分が負けたことを認めないやつだな。くそ、うわぁ、僕があんなやつに負けるわけがない。きっと調子が悪かったんだ。きっとそうだ。とにかく、うわぁ、怒りの闘志に火がついた。え、なに？練習に出現する？嘘だろ。そんなことあんの？あ、じゃあ、肩練習。はい。これってみんななんて呼んでる？肩力？権力？なんて呼んでるこれ？お小遣い。河本哲か？何話してんだろう？なあ。夏過ぎたら今のキャプテン引退しちゃうんだよな。次は誰がやるんだろうな。そういえば来年のキャプテン誰なんだろう。ひょっとしたら俺かも。やる気なんか上がったわ。矢部くん、まだ準備できないの？もうちょっと待つでやんす。ドローンの操縦には繊細さも要求されるでやんすから。はあ。
あ、青葉ハルト。あの人野球ボールを手に持ったのはずっと空を眺めてる。何があったのかな。来た、これでやんす。やった、ドローンを飛ばせたでやんすよ。お、やっとか。って、こっちにドローンが突っ込んでくるぞ。操作がうまくできないでやんす。おかしいでやんす。ぶつかるー。あ、青葉くんこんな声だったんだ。オイラの大事なドローンがコッパ美人でやんす。助かった。あの人にお礼を言わなくちゃな。投げられた。君、助けてくれてありがとう。すごい特急だったよ。そう、ときめき青春高校ね。はい、特製で、ね、覚えてる覚えてる。そのユニフォームは確かときめき青春高校の野球部だよね。あれ、言っちゃった。どっかで見たことあるような気がするでやんすか。思い出したやんす。さっきの人は中学の時に話題になった青葉ハルト君でやんす。あ、青葉。知らないでやんすか。このネットの記事見るでやんす。何？中学地区大会決勝で改造ボール使用、まさかの使用停止。聞くところによると中学時代はエースで凄腕投手だったみたいでやんすが、その事件以降青葉君はイップスになってなって投げられなくなってしまったらしいでやんす。そうだったのか。だけどさっき投げた球は凄かった。また会えたら話を聞いてみたいな。最後までご視聴いただきありがとうございました。気に入っていただければチャンネル登録、高評価、コメントよろしくお願いいたします。他にもツイッター等もやっているので、ぜひともフォローの方よろしくお願いいたします。それでは明日の動画でお会いいたしましょう。うかことうかい東四郎でした。またねー。